ディープアンダー58キロ契約です。ディープ MMA ルール5分2ラウンドです。ネクス所属タゴ・リキト VS フリー成り上がり有利選手、この2人の対戦です。このカードに関しましては2人、早くもですね、ちょっとヒートアップしていくんですが、止めてください、止めてください。今まだ戦う場所ではありません。まだ戦う場面ではありません。その舞台は用意されています。やりましょう。ちょっと写真撮影は厳しいですね。まずご着席ください。後ろに下がっていただきます。まずはタゴ・リキト選手、ディープサイドですね、よろしくお願いいたします。どうも、ディープの、佐伯しげるテレビファミリーの、タゴ・リキトです。今回成り上がりと対抗戦ということで、もちろん気合入ってます。まあそのディープ代表ということなんですけど、僕もこれから成り上がる選手だと思ってるんで、成り上がりたいやつを、まあ、ぶったたいて僕が成り上がっていく感じで、まあ、そこに座ってる小指大輔おじさんと、盛り上げれたらなと思います。はい、今ちらっと相手の振りがありましたけれども、対戦相手ゆうり選手お願いします。どうも、成り上がりのゆうりです。自分は今回の試合、まあ、組んでいただいた小池氏と佐伯代表関係者の皆様ありがとうございます。ただで自分は総合の選手にすごいリスペクトを持っていて、まあ、キックボクシングとは違うし何でもできなきゃいけない、リスペクトを持って臨もうと思ったんですけど、いきなりあんな感じでクソガキが頭つけてきて喧嘩したいのか分かんないけどね、なんか不良、もともと不良でアウトサイダーでしたってことを言ってやってるみたいだけど、喧嘩だったら頭つけないから、頭つけた時点で肘で終わってるから。でさっきなんか一発蹴ってきたけど、あれ皮止まったのかなぐらいだったから軽く蹴ったとか言いたいと思うけど、もうちょっと打撃磨いて試合まで頑張ってほしいなと思いますし、まあ、自分は寝技につけ合うつもり一切ないんで打撃で勝負できたなと思いますよ。いやお前別に喧嘩は別にしようと思ってないし、まあまあ蚊が止まった感じだったわと思うけど、試合の時は多分ね、コンクリートに打ちつけられたような感じで、ね、叩きつけてやろうかなと思ってるんで。何蹴りを叩きつけんの？いやいや、頭を。頭を味見にね。そう。ちゃんと説明して。俺蹴りの話したからごめんね。で、あと俺と戦うってことは毎回これは言うんですけど、まあ、小指をかけて小指で S 教室って言われたんで、まあ、小指をねかけて戦ってくれるのかなと思うんですけど、そこはどうですかね。いやまあ小指とか言ってるんですけど、まあ顔すごいかっこいいし、僕コージさんのチャンネル好きで、成り上がりチャンネルちゃんとしっかりオーディションとか見たんですけど、まあ言ってることはめっちゃかっこよくて、何そのどん底に落ちて、まあ、小指とかやっちゃったけど、これから這い上がっていくところをみんなに見せて希望を与えたいみたいなこと言ってますけど、まずお母さんが命がけで、ね、痛い思いして産んでくれた体をね自分で傷つけてやってるっていう時点でこいつバカ野郎なんで、今ゆうりくんのお母さんライブ見てますかね。ゆうりくんのお母さん、僕ゆうりくんのお母さんの代わりにこいつぶったたって、反省させて帰らせてあげるんで、ゆうりくんのお母さん僕のことを応援してください。お願いします。で、今これめちゃくちゃいい子なんですよ。なんか不良を売ってるからめちゃくちゃいい子で、なんで自分がじゃあ恋人をかけて戦おうっていうかっていうと、なんか命かけて戦いますとか人生かけて戦いますっていう人いると思うんですけど、じゃあ本当にこの試合負けたら死ぬの？死んだことある？っていう人を自分は思ってしまうんですよね。だから自分は簡単に命をかけるなんて言えないですけど、自分は衣装を書いて死のうと思ったけど死ねなくて小指を落としたんです。だから小指を落とした時の気持ちって多分計り知れないんですよ。そんぐらいの気持ちを持って自分は試合に臨むっていう意味でいつも自分に言ってます。相手にも言いますけど、これは自分に、あの時の気持ち忘れんなよ、あの時の気持ちでいけよっていう意味で自分は毎回言ってます。それをタコ選手にも自分の人生の重みとかを全部受け止めてくれるような感じで戦えればいいなと思います。はい、ありがとうございました。